ダカール TV。 サラマリコ、マリコサラ。はい、今日はですね、私たちはブリオッシュドーレというセネガルの、レストランに、ファーストフード店にやってきました。このブリオッシュドーレはセネガルで一番あのお店が多いチェーン店で、もうなんだろう、もう一番有名なレストランと言っても過言ではないですね。もともと本社がフランスで、実は昔日本にもあのポップアップショップがあったみたいなんですけど、セネガルで、まあ、今も昔も人気なお店です。で、今日はここで何食べるんですか？ハンバーガーと、あと僕はケバブみたいなものをね、食べようかな。マシュマロみたいな、マシュマロみたいな、マシュマロではないけど、まあなんで、ね、店内で食べたいと思います。セネガルで一番有名なお店、では行ってみましょう。行こう。サラマリコ、流れサバ、そしてこれピザのことがあります。卵する。じゃあ今ベンハンバーガー、あとベンシャワラマ、これスープラスだ。これがシャワラマのバンバンヤプラ、バンヤプラ、ビビアンドボブ、ボブ、ナナナナナ。どんなに違う？あ？違う。あ？オッケー、じゃあ行ってみましょう。ダンゴレッドフィッシュ。行ってみましょう。はーい。ちょっと変わってんじゃん。行こう、私聞いて。挨拶して。あっち行こうか、じゃあ、こっちの方。行ってみましょう。じゃあ飲み物来ましたね。ちょっと甘そう。いただきます。はーい。お味は、これ俺が好きなやつじゃん。マジで来たかな。あ、メマンラ、おいしい。おい、じゃあハンバーガー到着しましたね。食べるよ。袋が二重になってる。三重だったらどうする？三重だったら、三重だったらもう四重の可能性もあるよ。うわぁ、でかっ。見せよう。おー、こ、じゃあどうぞ。いただきます。はい、どうぞ。うわ、で、これ日本のハンバーガーと違うところは、中にポテトが入ってることね。中にね、見てください、ポテトが入ってる。あとはチーズを、めっちゃチーズ伸びてるじゃん。チーズがめちゃくちゃ伸びてる。どこまでやばい、チーズが。チーズ超伸びてるじゃん。来た、おぉ、切れた。じゃあ私のシャワラマも紹介しようかな。いただきます。この袋を開けると、これも二重になってるわ。セネガルね、こういうとこすごい几帳面なんですよ。こんな感じです。ケバブって僕多分ちゃんと食べたことないんですけど、このね、中はさっきのまあ、ケバブっぽいお肉とポテトと野菜、トマトとパセリ、玉ねぎ、マヨネーズかな。さっきマシュマロって言ってた人がいるんですけど、全然マシュマロではない。私じゃじゃあいただきます。これジャンキー、もうセネガル人が大好きそうな。野菜好きじゃない。うん、おいしい、おいしい。セネガルでブリオッシュドレがどれぐらい、まあ、有名というか親しまれてるかというと、セネガルで例えばタクシーに乗ってどこかに行くときに目印になるぐらい有名なんですよ。例えば
あの店内お客さん僕らしかいないんですけど、結構ほらお持ち帰りとかでさ家に持って帰って食べる人も多いんで、なんかまあセネガルに来たからブリオフゾで行った方がいいですよって、そんなことはない全然そんなことないよねということで完食しました。2人とも完食。俺残しそうだった。めっちゃお腹いっぱいになったな。見て俺のお腹を、この太さを。いや、いいよいいよ、お腹出さんでいいわはい、まあセネガルにはこんなあのお店もあるよっていうね、こんなお店もあるよっていうか、まあセネガルで一番人気というかね、有名なレストランご紹介させていただきました。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。ボベネニオン、いいじゃない。バイバーイ。バイバーイ。